きたできた。うん、うまい。さあ出来上がり。さあ食べようか。うわうまそうだな。ストーブの上で作ったクリームマッシュスープね。いただきます。あー久々に飲む。うまい。あー久しぶりだね、それね。このハムでかいんだよな。フィンランドのものだっけ、いつものね、ナスのナス。うん、いただきます。生でも食えるって言ってたけど、ハムエッグにして食べた。さっきちょこっと食べたけど美味しかったです。すごい。いただきます。お、うまいうまい。いただきます。はい。こんなでっかいんだよね、このハムね。俺の手のひらと同じぐらい。だいぶ大きいね、それ。フィンランドの森だっけ、これ買ったの。うんね、ナスにあるんだよね。これ結構ね、塩味効いててうまいよ。うん、やっぱりねクリームマッシュだよ、キャンベルは。それが一番好き？うん、一番好き。うん。2番目がミネスローネ。ああ、あれも美味しいよね。うん。うん。うん。ああ、もうあっという間食っちゃったよ。あっさりだね、早いね。これ便利だよね。ここに鍋とか乗せてさ、保温できるじゃん。うんうん。で、これ下触っても全然平気だよね。やっぱ下はね、ここはどうしてもあれでしょ、いくらか。いや、若干あれだけど、足はね、触っても平気だな。やっぱり、ちょっと巻きで一段上げてあげれば、このマット大丈夫だな。結構さっきからガンガン燃やしてんだけどね。でも巻き置いてやっぱり一段ちょっと上げた方が安心。安心。これね、ポーランド軍の群馬受けの中でやってるんですけど、煙突ガードをつけてあげればまあ大丈夫かな。あ、でも結構暑いな。煙突ガードだけじゃ、熱くなってる熱くなってる。ちょっと不安かなって感じですね。触れるっちゃ触れるんだけど、やっぱ暑いな。生地が熱くなってるね、やっぱり。これ普通のテントでやったら一発でとろけるね。ダメだ。とろけるとろけるとろける。マジマジマジ。これね、やっぱりちょっと何かしらしないとダメだな。それ考えないとダメだね。まずね、ファイヤースチールなんだけど、使っていくうちにね、どんどんこう、なんていうの、段がついたり、わかりますかね、こう段がついたり、筋が入ったりっていうしてくると、ストライカーのね、この威力も、ここがほら見て分かるとおり段がついてますでしょ。こういう段がつくとスパークが飛んじゃうんだよね。だからこれを直すために、これだとホームセンターとか、極端な言い方すると100均でも売ってんのかな。棒ヤスリ買ってきて、棒ヤスリでこう船を漕ぐように、まっすぐはやっちゃダメね。こう船を漕ぐようにやると R の削れができるので、きれいにこの段が取れてきます。これをまめにやってあげると、こういうふうにね、こうわかるかな、段で見るとこういう感じ、こういう感じでこねるような形でやってあげるとね、だいぶちょっと今ざっとやりましたけど、
持ちます。であとね、ストライカー、このストライカーのここにバリがついてるからスパークが飛ぶわけであって、バリがないとねこんなもんしか飛ばないんだよね。でこれをどうするかっていうと、棒やすりを使ってこの面に一定方向削ってあげます。一定方向削ってあげるとバリがまた復活しますんで、ね、今度はこれがライトマイファイヤーのやつかな、これも同じようにこれはどっちでもいいのかこれ、ほんの少しでいいんだよね。バリをつけてあげるだけね。だいぶここなら見やすいかなね。このぐらい、この手のタイプ、この手のタイプ、これねブッシュクラフトインクさんの、ストライカーなんですけど、やっぱりねストライカーが一番スパークを出すのに威力を出すのはこのストライカー次第なんで、これをよいしょ、このぐらい、いっぱいバリ出てるね、これでやるとね、ものすごい量の火花が飛びますでしょ、これをじゃあ私がいつもやってるねナイフなんですけども、ナイフの背でやることもできるんですよ。でこれがね、ケラムのウルヴァリンってやつかな、ケラムのウルヴァリンってやつなんですけど、これだとねこの背が丸まってるの、この角ね。だけどブラボー1を使うと、ブラボー1の背はここは刃がついてませんけど角が立ってますんで、これだと一発でね、これだけスパークが飛んでくれるんですよね。これ直にこれで火がついちゃうぐらいの勢いだよね。これ一番太いやつで13ミリで、普段使ってるのがだいたい9ミリぐらいかな。でこれがやっぱそのぐらいかな、8ミリから9ミリぐらい。これが片っぽが確かねブッシュクラフトさんのやつで、こっちがライトマイファイアだったかな。だいたい9ミリ以上の太さのものを使われることをお勧めします。でやっぱこれぐらい出ればかなり着火の確率も上がってくると思いますね。まとめるとね、簡単に言えば太さは、9ミリ以上の太さのものを使う。で、段がついてきたり凸凹になってきたら、棒やすりを使って、こうやって真っ平らに動かさないで煽るような形でもって、削ってあげる。そうすると元の丸い状態に戻りますんで。そしてあとはストライカーの方、これも触ってみて、バリが出てる方向、一定方向に向かってヤスリをかけると、で触ってみるともう当然ここでバリが出てるの分かりますから、このバリが出た状態であればもうすぐにね大きなスパークが出るようになります。これだけスパークが出ればまず1回2回で着火できるんじゃないかなと思います。皆さんも試してみてください。